でもまあ、岡部さんね、コロナ禍になって、うん、まあ、美術館の展覧会とかが、まあ、軒並み中止になったじゃないですか。はい、で、まあ、不要不急とかいうふうに言われて、で、まあ、苦肉の策でオンラインで、まあ、見れます、みたいになって。うん、ただまあ、実際の、作品を間近に見るっていうのが、まあ、一番いいっていうか、まあ、それにはかなわないじゃないですか。うんうん、この間、狩野英徳の、パラジスズ屏風ですか、うんうんうん、見てきたんですけれども、うん、まあやっぱりその、まあ第一印象でけえなっていうのが、うん、まあ第一印象なんですよ、うんうん。で、まあ今日はそういった話をですね、していきたいなっていうふうに思ってます。はい。読売新聞ポッドキャスト、新聞記者、ここだけの話。改めまして、こんにちは。読売新聞ポッドキャスト、新聞記者ここだけの話、番組ナビゲーターの山根です。新聞記者ここだけの話は、読売新聞の中の人をゲストに迎え、ニュースな話題をお届けするポッドキャスト番組です。今回はですね、コラボ企画としまして2人のゲストをお迎えしています。まず、国内最大級のアート系情報サイト、美術展ナビの編集長と言っていいんですか。まあ、そんなような仕事です。はい。岡部正史さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、美術展ナビですけれども、運営しているのが実は読売新聞ということですよね。ツイッターのフォロワー数は今どれぐらいいらっしゃるんですか。大体8万2000超3000近くなってますかね。すごい、はい、多いですよね、やっぱりね。そうですね。2017年に、まあ、サイトも、あるいはツイッターのアカウントなんかも、開いたんですけれど、うん、2、3年前まで多分1万切るぐらいしかなかったんですよね、ツイッターのフォロワーが。うん、だからここ2年ちょっとで大体10倍ぐらいフォロワー増やしました。うん、どうやったらそんなに増えるか、ちょっと教えてほしいんですよね、その秘密を。そうですね。まあ、やっぱり情報量なんで、うん、毎日欠かさず、つぶやくこと、投稿するっていうことは、心がけてます。うん、で、まあ、それこそ、1年365日、うん、正月、元旦日でも2日でもですね、必ずつぶやくと。いうことと、それから、まあ、ボットだと意味ないのでですね、やっぱり必ずちゃんと時事性のある、うん、まあ、うちのアカウントの場合は、まあ、要するに美術展の情報とかですね、美術に関する情報をつぶやくので、何の関係もないことをただ、だらだらつぶやいてもしょうがないんですけれど、きちんとその、何かしらニュース性のあるものをきちんとつぶやくように、心がけてますね。うん、はい、記事っていうのは大体毎日どれぐらい出してるんですか。そうですね、美術展ナビとすると、まあ、いわゆるその展覧会情報の非常に、まあ、シンプルな情報まで含めるとですね、1日10本にぐらいは大体何かしらの形では出ていると思います、うん。はい、最近だとどういった記事が人気なんですか。そうですね、やはり、展覧会情報の、まあ、詳しい、例えばこの今回の催しですね、例えば、今日取り上げるその日本美術を紐解くみたいな、うん、こういう展覧会の詳しい中身を紹介したものであるとか、あと、美術展の中ですごく人気があるのはですね、グッズの話なんですよね、うん。それぞれやはり展覧会行く方はですね、もちろん絵を見に行く、彫刻を見に行く、そういう文化財見に行くってもちろんその目的で行くんですけど、それと同時にやっぱりすごくグッズを買うことにですね、うん、あるいは見ることに楽しみにしてらっしゃる方がとても多いので、うん、それをやはりちゃんと見せてあげるというかですね、この展覧会に行くとこんなグッズ買えますよとかですね、うん、いうのを紹介するのもとっても人気あります。なるほどですね。そしてもう一方、読売新聞つむぐプロジェクト事務局より事務局長の内田よしこさんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、リスナーの方ではですね、つむぐプロジェクトをご存じない方も多いと思うんですけども、つむぐプロジェクトというのはどういったものなんでしょうか。はい、読売新聞が2018年の11月から取り組んでいるんですけども、文化庁、宮内庁と官民連携で取り組んでいます。うん、プロジェクトの柱は、文化財の修理の、助成をするところなんですけれども、日本の文化財が、例えば中国とかの文化財と何が一番違うかっていうと、中国のものとかって古いものは土に埋まってるんです。ああ、
兵馬俑みたいな、ね。あ、ですですです、はいはい。まさに。だけど、日本の仏像とかって、使われ続けてる。うん、まあ、お寺とかね。そうですね。やっぱり人の手から手へ、受け継がれて、今に伝わってるっていうのが日本の文化財の特徴なんですね。うん、で、やっぱりそれは、100年とかに1回ぐらい必ず修理が施されてるからこそ残り続けてきていて、ただ、文化庁とかがですね、やっぱり修理に充てられるお金って、助成金はものすごくやっぱり限られてますし、うん、やっぱ民間の力で、なんとか国宝といえども、その持ってらっしゃるお寺さんとかが、自分のお金で修理しなきゃいけないんですけれども、なかなかそこが、こう、檀家さんが減ってきてるとか、うん、やっぱ過疎になってるよねとかで、なかなか自分で賄いきれないお寺さんが増えてきていて、うん、そうすると修理ができないと、朽ちていってしまうっていうことが起こるので、うん、そこをなんとかしたいねっていうことで、読売新聞が提案し、文化庁や宮内庁と始めたっていうプロジェクトになってます。でもこの新聞社がどうしてまたこういった文化財保護みたいなのに乗り出そうっていうふうになったんですか？はい、一つはやっぱりその、この文化財を守るってことは SDGs の中にもちょっと位置づけられてるそうなんですけども、まあそういった取り組みをやっぱり CSR 的にしましょう、社会貢献をしましょうということが一つはあると思うんですけれども、はい、やっぱりあと一つはその修理をさせていただいたお品をまた皆さんに見ていただく、うん、そういう公開の機会を作っていきたいねっていうのもあってですね、うん、やっぱそういうことがあればやっぱりこう文化財を守るってこと の発信にもつながったり、うん、あと何よりですね、やっぱり修理の現場って手術室に例えられるぐらい、これまであんま取材とか入れてなかったそうなんです。だけどうちがこのプロジェクトをさせていただくにあたって、ぜひそこもやらせてほしいっていうふうにお願いしてまして、やっぱりそこが他にはないいい記事ができる、いいコンテンツを作れるっていうところがやっぱり新聞社として取り組む狙いかなと思ってます。まあ、文化財 の, そのまあ修繕補修っていう、そのどういうふうな修繕をしたのかっていう記録の面でも大事ですよね。はいはい、まさにおっしゃる通りですね。やっぱり文化財の修理って何を直したかが次に分からなきゃいけないらしくてですね、ここを直したねっていうのが分かったら、必ずまた次の修理の時にそれを取り替えるそうなんですっていうこともやっぱりあって、新聞社として取り組みのある活動かなと思ってます。これまで具体的に、はい、まあ、どういった、まあ、修繕のプロジェクトであったり、まあ、その公開のプロジェクトみたいなのされてきたんですか？はい、一番初めが2019年にですね、始めたんですけれども、国宝が指定された、最初に指定された作品の一つである絵画の普賢菩薩像とかですね、うん、あとは京都の知恩院さんの流行来号っていう絵画とかをやってきてます。まあ、これまででですね、全部で27件今修理をさせてもらっていて、今も続いているものもあれば、はい、まあ、もう完成して、お披露目させていただいたものもあります。うんうん、それで今回東京芸大の美術館で、はい、されている、はい、特別展ですけども、これタイトルはどういったタイトルですか？これがですね、日本美術を紐解く、サブタイトルとして皇室美の玉手箱というタイトルになってます。はい、はい、で私も数日前、ありがとうございます、見てきましたけども、はい、さっきちょっと話しましたけども、狩野永徳の唐獅子屏風ですよね、まあ、でけえという感じで、で、まあ、これが前期展示なので、ちょっと今回ポッドキャストがですね、配信されている時にはですね、後期展示に変わっているので、多分若冲の動植再現になっているとは思うんですけども、まあ、教科書で見たことあるような、今回どうしてこういう展示になったんですか？ズームプロジェクトが そもそも宮内庁さんと一緒にやらせてもらっているプロジェクトというところもありまして、はい、今回ですね、昨年国宝に初めて皇室のものが指定されたんですけども、その5件が揃って登場する展覧会をということでですね、企画していただきました。宮内庁所蔵のですね、はい、美術品が初めて国宝にっていうことなんですけど、これはどういうことなんですか？ですね、国宝って先ほどもありましたけど、はい、国として保護する文化財保護法っていうのに基づいて指定されるので、保護しなきゃいけないっていうものを指定するんですね。はい、で、皇室にあれば保護されていくんです、必ず。なるほど。おのずと。なるほど。なので、これまでは、はい、そういう対象にはなってなかったんですけども、今回、まあ、文化財保護法の中にはですね、活用ということもあるので、うん、先ほども言いましたけど、公開してその良さを見ていただかないと、やっぱこの間見ていただいて、先ほどでけえっていうのがありましたけども、うんうん、やっぱりその作品が本物が持つ力って、やっぱり生で見て活用されて、うん、あ、じゃあこれは守り継がねばっていう風なのがあると思うので、まあ、その活用するためにも今回指定されたということだと思います。じゃあ逆に
まあ、今まで当たり前のように見ていたあの有名な、まあ、屏風であったり絵巻物であったりっていうのは国宝でも十分でも何でもなかったということなんですね。そうなんですよ、はい。はい、それもなんか意外でしょう。意外ですよね。あ、そうなんだって思いました、はい、うん、私も初めて知りましたこの仕事をして、はい。それでちょっとあの岡部さんにも伺っていきたいんですけども、まあ、今回 の、 その特別展どういったところが見どころだなっていうふうにあの美術展ナビの方では、あの今山田さんのほら話が出たように、もちろん目玉としてはですね、大きな屏風ですね、うん、ああいうもの確かに実物を見るとですね、多分日本人で普通の教育を受けてると必ず教科書なんかで一回見たことがある唐実物屏風ですね、うん、で、あ、知ってるよそれだったらと、別に見に行かなくてもいいじゃんって、知ってるんだし、うん、っていうふうにね思われる方もいると思うんですけど、先ほどお話ししたようにやはりその大きさですね、肉眼で見たこんなに大きいのと、つまり教科書のどうでしょう5分の1とか10分の1ぐらいのスペースで、うん、ちょっと写真が出てるだけでしかも皆さん見てらっしゃらないと思うんですね。でもそれを実物を見に行くとですね、一体畳何枚分あるんだろう、うん、すごいスケール感ですね。でやはりあの作品がその安土文化 の、 その象徴というまで言われるっていうのは、うん、やはりその当時のあこれどこに飾ってあったとかっていうのはよくわからないんですけれど、きっと何かお城とかすごいところに飾ったに違いないみたいな、うん、そういうスケールに耐えうるですね、多分作品を求められて作ったんだと思うんですよね、うんうん、なのでやはりその大きさそのものを味わわないことにはですね、実はあの作品やっぱり見たことにならないというようなことは、うん、やはり目玉だんじゃないかなと思います。どうしても教科書ってその大きさがわからないんですよね。そうですね、うん、だから唐実物屏風の隣にあの横山大観の屏風ありましたけども、はい、それと比べてやっぱり一回り二回りでかいなっていうのがあって、あ、これがやっぱりその桃山文化のスケール感なんだなっていうふうには思いましたし、うんうん、はい、僕もあの出身が福岡なので、あの金印ですよね、はいはい、よくあの金印を見た人が言うのがちっちゃいっていうやっぱ教科書で見るとすごくこうアップでこう映ってるので、実際の金印見るとすごくちっちゃいんで、やっぱこの大きい小さいっていうのはまあ単純ですけれども、実際に見ないとわからないよなっていうのはありますよね。そうですね、うん、あともう一つ挙げるとすればですね、うん、屏風のお話も出ました。例えば、その蒙古襲来ですとかですね、うん、あそこ春日権現とかですね、うん、今回もすごく有名な作品出てるんですけれど、それはやはり教科書で印刷されたもので見ているとですね、その色合いとかその鮮やかさみたいのがよく、まあやっぱり伝わらないところもありまして、うん、で特に今回、皇室でこれまでずっと保管されていたものなのでですね、おそらく他の同じ時代のものを他の美術館で見た時と皇室のその肖像館にで保管されていたものを見るとですね、その鮮やかさが全然違うっていうことに、ね、皆さん多分驚かれると思うんですね、うん、やはり保管ですとかあるいはその前後の修繕ですとかですね、いかにまあ手を加えられているかっていうようなことをまあすごく実感されると思うんですね、うん、なので先ほどお話があった通り、いや、いかにずっと手をかけて修繕することが特に日本の文化財の特に重要、いかに重要なのかっていうことも、うん、こういった、まあ、展覧会でおそらく実感していただけるんじゃないかなというふうに思います。絵巻物で当時の装束を着た絵がですねありましたけども、その着物の模様の一つ一つがですねすごく細かくですね鮮やかに表現されてるんですよね。これって今回修復されたのか、要するにまあ過去からこうだったのかっていうのを僕も不思議に思いながらずっと見てたんですけども、これはどうなんですか。これはまあ一つ一つ作品によって違うと思うんですけど、うん、文化財の修理って基本的には色とかは加えないんです。はい、今のそのまあ文化庁が推奨する形ですね、うん、お寺さんによっては例えば仏像をできた当時はこうだったんでしょうみたいな感じでかなりキラキラに直されるところなんかも、うん、まああったりはするんですけども、基本的には今の状態をなるべく長く留めましょうっていうのが文化財修理なので、基本的に色を加えたりとか、なんかここ多分手が書いてあったよねとかつってこう書き足したりとか、うん、そういうことはしないんです。いや、もうすごく色が残ってるんで、はいはい、それはままです。あ、そうなんですか、はい、それこそ鎌倉とかすごい古いものも見たんですけども、はいはい、多分春日権現とかなんか30巻あると思うんですけど、それがこう散逸せずに揃って残ってるってことも皇室にあったからっていうふうに言われてますけど、多分色が残ってるのも奇跡的なことだと思います。
じゃあ相当保存状態がいいってことなんですよね。ですね。なんかあの古い日記とかを見ると、はい、天皇とかしかやっぱり見れないんですよね、うん、でそれにこう一緒に見れたあの役人がもう涙が止まらないとか書き残してるあの日記が残ってます。ああ、だから本当にめったに開かない。なるほど、はい、いや本当にね、あの着物の模様一つ一つをね、こうずっとこう近づくに行ってみると、さっきもありましたけど、その蒙古襲来言葉、うん、なんかもうあの一人一人の武者が着てるですね、あの着物の柄とか、あと甲冑の模様とかも全部違うらしいですよ。うん、でもやっぱ残ってましたもんね、うん、なんか見ると、うんうん、そういうのぜひね、やっぱりな、肉眼でこう見る機会ってなかなかないと思うので。うん、やっぱりこう知ってるね知ってるねってこうずっと見ていってしまうんですけど、一個一個やっぱりちょっとね気になるところは、あのぜひ細かいところまでじっくり見ていただきたい展覧会だなって思います。うん、岡部さん、他にはどういった作品がおすすめでしょうか。はい、やはりサイト内科でですね、今回の展覧会を紹介したときに、うん、思わぬものが意外とこうバズるというかですね、ウォッチャーの方からですね、フォロワーの方からこう、あ、これいいねみたいなのがいっぱい作ったり、作品がいくつかあるんですけど、うんうん、例えば、今ちょっとですね、音声上なので、うん、もし気になった方はちょっと検索していただければすぐ分かると思いますけど、はい、羽毛と子犬っていう小さな作品があるんですね。はいはい。象牙のやつ。そうですね、象牙のやつですね。はいはい、で、なんか子豚みたいに見える犬がですね、うんうん、なんかこう、ほうきの上に乗ってるっていうようなですね、羽毛の上に乗ってるっていう、本当に小さい作品なんですけど、こういうものが紹介したところですね、とても可愛いということで人気になったんですけど、実はこういう作品いくつかこのようなこう動物を、まあ、彫ったようなものがいくつかあるんですけれど、そうですね、ありますね。ありますね、はい、で別に名前、誰が有名な人が作ったわけでもないようですし、うん、誰が作ったのかもうよくわからないような作品も実は、要するに皇室が、まあ、要するに保管してですね、うん、でまあその収蔵されてるですよね。うん、でこういうのを見るとですね、まあ、要するにブランドにあんまり気にしてない皇室の人がですね、うんうん、まあ、陛下なのかそれか周りの人がちょっとあれですけれど、やはりいいものだったら別に誰が作ったものであろうとですね、うん、名前が知れてなかろうがちゃんと保管するっていうような考え方、つまり非常に価値観がしっかりしてるなというかですね、ついつい私たちはですね、有名な作家が書いたものだとなんかいいっていうふうに、まあ言っちゃったり思っちゃったり、まあついついしちゃうんですけれど、そういうところがまあやはり価値観が、価値の軸がしっかりしてるなっていうことを一つ感じるのと、それから先ほど話出ましたけども、後期の目玉になるのはまあ皆さんの有名な若冲の動植綵絵なんですけど、ああいうものも結局その明治維新の時にですね、まあ保管していた、まあ収蔵していた京都の聖子寺さんというところが経営が苦しくなってですね、で、まあ、傾いちゃった時にこれを守るためにということで、まあ、引き取ったみたいな経過があってですね、やはりその文化財に対する保護のあり方に、まあ、すごくその皇室のその見識っていうのがあるなというようなこともすごく実感されるんじゃないかなというふうに思いますね、うん、はい、僕もあんまり詳しくないんですけど、若冲も当時はそこまですごい有名な絵師ではなかったんですよね。多分そうだと思いますね。もちろん京都ではとても有名ですし、うん、全国的にももちろん知られていた人だとは思いますけれど、その今のようにですね、誰もが知る存在だったかっていうと、うん、まあ、そうでも多分なかったと思うんですよね。でもそれの中でもきちんとその価値を認めて、で、こうして買い、まあ、要するに収蔵したっていうようなことを考えるとですね、やはりすごい目利きなんだなっていう、ことを感じますね。あと動物の置物だったらイタチがあったじゃないですか。はい、イタチもありましたね、はい、個人的にはすごい可愛くて、はい、これすごいなと思ってなんかまじまじ見てましたけど、そう、可愛いですよね、うんうん、ああいうのもこうもちろんずっと調べれば分かるのかもしれませんけど、やっぱり誰が作ったものなのかよく分からない、うん、でもそういうものでも、まあ、わけ隔てなくですね、いいものだったらきちんと保管する、うん、もう収蔵して保管するっていうのはやっぱりちょっと人味違うなというふうには思わざるを得ないですね。老後は火星かな。どうしたのお父さん。いや、今日の新聞。人口爆発、広がる移住先。私だったらハワイかな。無難だな。新聞がある、話題がある。お試し読売新聞。ネットで簡単、まずは無料で。
東京芸大あの美術館はですね、芸大美術館は、まあ、そんなほど大きい施設ではないんですけれど、うん、ただ、あの、雰囲気はとてもいいっていうのとですね、あの、集中して見られる、落ち着いて見られるとてもいい美術館ですし、あの、今おっしゃったように、置き方もですね、はい、あの、展示の仕方も一色二色すごく工夫されているので、それもぜひ見てほしいなと思います。今回のその特別展を展示するにあたって、まあ何か工夫したこととか、まあ苦労したこととか、まあぜひここら辺を見てほしいとか、なんかそういったことっていうのはありますか？あの、一番最初入っていただいて、菊間家螺鈿棚っていうですね、うんうん、皇室、明治天皇がですね、作るように指示してですね、芸大の当時学生さんだった方とかがですね、下絵を描いた、素敵な棚があるんですけども、はい、それも全部360度、いろんなところにもう全体に薪が施されている様子を、見れる工夫がしてあるんですけども、これ今回通期で出していただいてるんですが、ものすごい脆いものらしくって、かなり暗いです、照明が。光を当てるとやっぱりさらに弱まって、ものが傷んでしまうので、そこをすごく照明デザイナーさんと、苦労されて、通期出せるようにということでですね、今回工夫したんですよというふうなお話を聞きました。うん、ライティングでもそれだけ影響を与えてしまう。そうなんですよ。湿度とかですね。あとやっぱ温湿度管理とか、その棚のですね、ケースの脇に、温湿度管理する機械があるので、それもぜひ見ていただければですね、本当に工夫してですね、通気出していただいた作品です。はい、でも、学生に、設計っていうんですか、させたっていう。うん、あんまりなんか考えにくいですよね。そうですよね。本当にすごいですね。そんでなんかコンペ懸賞金がついたらしくって、その人が下絵を描きですね、うん、でもやっぱりその後提出技芸員っていう今でいう人間国宝 の制度につながるものなんですけども、はい、芸大の教授の先生たち の皆さんが螺鈿をされたりとかですね、あと彫金をされたりとかっていうので、うん、もう本当に当時の名だたる美術家の皆さんが作り上げたっていうものになってます、うん、あと1個、はい、ぜひ先ほど若冲のですね、ことが出たので、若冲といえばものすごい表現力、細かいところまで書き込んだっていうイメージがあると思うんですけれども、ね、はい、ぜひ、お聞きになって、実物、これは絶対見ていただきたいんですけど、常食祭は30幅あるうち、今回10幅を、はい、まとめてご覧いただける機会になってます。うん、で、ぜひですね、先ほど岡部もありましたけど、ちょっとこれ音なのであれなんですが、紡ぐプロジェクト の、はい、ウェブサイトをやっているんですけれども、その中に紡ぐギャラリーっていうですね、高精細画像を、掲載するコーナーがあるんですけど、今回宮内庁の方からですね、特別に画像のデータをご提供いただきまして、今、ひまわり UK 図っていう、この展覧会のチラシとかにも使っているですね、作品を掲載しているんですが、ものすごい拡大できるんです、このぐらいまで。おぉ。絹の折り目とかまで見えるんですね。で、こう、目の周りとかに、てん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 っていうものすごい点描されてたりとか、はい、うん、羽のところにこんなにいろんな色が重なっているのかとかいうことまで見えるのでですね、ぜひ構図の美しさとかいろんなものが多分リアルで見ていただいた時も感じられると思うんですけども、うん、この書きぶりもうちょっとなんて言うんでしょうね、言葉を選ばずに言うと狂気の、うん、すら感じるような書きぶりだと思うので、ぜひこの何が若冲にここまでさせたんだろうっていうようなところをですね、ぜひ見ていただければと思います、うん、まあ実際の展覧会でもね、さすがにもうそこまで近づいては見えないですよね。そうなんですよ、やっぱり単眼鏡を多分いくらあれしても見えないかもと思います、うんうん、それぐらいも本当点々の一つ一つまで見れるぐらい、はい、デジタル鑑賞をこちらはぜひ楽しんでいただければと思います、うん、ちなみにこれってなんかすごいカメラみたいな使ってるんですか？多分そうですね。これキャノンさんが撮ってるとことか見たことあるんですけど、キャノンさんって言っちゃダメだな。ここ切っていただきたいと思います。いいじゃないですか。屏風はですね、こう、縦にカメラを動かしてくるんです。上からパシャッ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 と。で、何コマもこう撮られて、もちろん画素数の高いカメラだと思うんですけど、もともと。それをレタッチして、1枚のものすごい大きい画像を使ってやってます。あと今回ちょっと楽しみに見に行ったのが高橋雄一の鮭、うん、鮭です、まあ鮭ですよね、鮭ですね、はい、鮭ですね、で、まあ実は
YouTube で、まあ、最近山田五郎さんがやってる大人の教養講座結構まあ見てるんですけども、あの中で紹介されていって、もう私もその高橋由一の名前も知らないぐらい の美術音痴なんですけども、ではまあ実際にこれ見れるんだと思って見に行ったら、これも思ったより大きいなっていうのが第一印象でしたよね、うんうんうん、そうですよね。私も何度かしか見たことないんですけど、行くたびにですね、はい、あれこんなに大きかったっけ、うん、ちょっと違和感を感じるぐらい、うん、なんか不気味なものを感じるぐらいですね、こう普通にこうよく名作なんかこう遠くへっていうとですね、この作品がまあとにかく近代のその洋画って出てくるんですけど、うん、あれなんかちょっと不気味なぐらいでっかいですよね、うんうん、で今回特に展覧会場に行った方には注目していただきたいんですが、まあ、絵も見ていただきたいんですけど、グッズ売り場にですね、はい、この鮭をこうそのフィーチャーしたすごい楽しいものがいっぱいあるんですね。例えば、まあ、鮭っていうのがなんかお茶漬けのふりかけですかそれ売るんですかみたいな、こんななんか東京芸大の美術館でこんなのふざけたの売っちゃっていいですかみたいな、そういうものがですねフィーチャーされたのが売っててですね、すごい楽しいので、ぜひグッズ売り場も見て、特に鮭に関してはですね、いいのが出ているので、他にどういったものがあるんですか？例えばちょっとコラボ商品でして、うん、何でしたっけ、サンリオの、そうサンリオのコラボしたものとか、はい、キリキリミちゃんっていうキャラクター、はい、キリミちゃん、はい、キリミちゃんっていうキャラクターがあってですね、まあ、まさにまあよくぞこれぞ2つを組み合わせたなっていうようなまあね、確かの切り取られてるところがあります、ね、切り身になってるだろう部分がありますもんね。そうなんですよ。なので思い切ったなというかですね、思い切りましたね。皇室のお品を持ってきて、うん、で東京芸大っていう、まあ、要するに日本 その美術教育の、まあ、頂点にあるような立派な大学のある美術館なんですけど、それ弾けたグッズがちょっと置いてあったりして、ね、うん、その辺もぜひ楽しんでいただけたらなと思いました、うん。今回その購入できる、まあ、グッズ、どういったグッズが人気なんですか？どうなんですかね。取材に行った時やはり目を引いたのはですね、うん、今話が出てた若冲のですね、うん、トートバッグなんかがとってもデザインが良くてですね、うん、大胆にこう切り取られてですね、絵柄がなかなかおしゃれでいいなというのが思いました、うん、あと例えばこう東京ならではというかですね、いろいろ飴とか、東京名物の飴とかお菓子と、その、唐獅子をあれちらったですね、入れ物に入ったようなものとかですね、なかなかおしゃれなものがあって、おそらくその辺が人気なんじゃないかなというふうに思いましたけど。うん、はい、あとはやっぱりなんだかんだ言って、絵はがきは根強いみたいです、どの展覧会でも。絵はがきだと、例えばその若冲とか、そういったものの絵はがきがあるんですかね。はい、今回多分弱地は全部出てると思います、うんうん、はい、ちょっと北斎の話聞いてもいいですか？いや、はいはい、僕その北斎っていうと、まあ、浮世絵のイメージしかなかったので、はいはい、肉質画ですね、絵じゃないですか、うん、これもなんか珍しい、まあ、珍しくはないのかもしれないですけど、僕はなんか新鮮だなって思って、はい、でも見どころがあるのはやっぱり肉質画もすごくいいのたくさんあるんですね、うん、北斎も例えば、義経を描いたようなですね作品とかですね、それ武者絵みたいなものでとてもいいものがあるんですよね、うん、実はなので確かに今山さんおっしゃったように北斎というとなんか浮世絵、うん、でもちろんそれはもちろんメインの浮世絵なんですけど、こういう形でいわゆる肉質がやっぱり一品物で描いたものにも大変名作がありますんで、まあ改めて見ると、うん、綺麗だな。そうなんですよ、水管の、ね、上にこう布かなんかかかってるあれ和紙らしいです、すごいですね、ラップじゃないんですよね、ラップじゃないって見ないで、ね、ベールがかかったような、いや本当にみずみずしい感じですよ ね、リアルですよね、本当素敵。その西洋画がまあリアルで、まあ、日本画っていうのはどうしてもまあデフォルメされた絵っていう、まあ、印象っていうか、まあ、そういう言われ方が多いですけども、まあ、若冲にしろ、まあ、北斎にしろかなりまあそのディティールとしては細かく描かれてるなっていうのは思いましたね、うん、そうですね。だからこうデフォルメとそれからその描写 の、まあ、そのなかなかこのバランスといいますかね、うん、そこがやっぱりすごいなというか、だからこそまあそれが印象派などにですね、まあ、影響を与えたりというところもあったかと思いますし、うんうん、ぜひそういう点も見ていただければなと思います。はい、
まあ、今後ですけども、まあ、紡ぐプロジェクト、どういったことを、まあ、予定してたりっていうのがあるんですか？はい。紡ぐプロジェクトは、その、協賛いただく企業の皆様からの、協賛金をもとに、その修理をしてるんですけども、まあ、その、先ほども言いましたように、展覧会の、収益の一部も、展覧会も開いて、展覧会の収益の一部もその修理に当ててまして、今年はですね、あと、10月の8日から、京都国立博物館の方で、茶の湯、をテーマにした、展覧会を開きます。こちらの、国宝のですね、本当に美しい光のグラデーションが見れる曜変天目茶碗ですけど、一件出ますので、こちらですね、期間が多分すごく限られているのでですね、展示期間注意して、お出かけいただければと思うんですけども、あとは、利休と秀吉の黄金の茶室と詫びの茶室っていうのをですね、比較して、再現展示したりとかっていうのもありますのでですね、ぜひ、これ、おもてなし文化、京都のね、今に息づくおもてなしの文化をぜひ体感いただける展覧会になっているとのことですので、こちらご期待いただければと思います。今、ちょっと気になったんですけども、修繕の費用っていうのを、スポンサーの企業さんからっていうことでしたけども、はい、そうなんですか？そうなんです。国のとかではないんですね。あ、そうそう。例えば国宝の修理をしようとするとものすごいお金がかかるんですけど、うん、その一部はもちろん国から出ます。うん、国指定の国宝なので。まあ、補助金っていうかね、助成金っていうかね。はいはい。あと、自治体から出る自治体もあります。京都府とか、京都市とか。ああ、そういうのがこう、いろいろ組み合わさって、うん、ただ残るのがやっぱり所蔵者、うん、所有されてる方のご負担、そこの部分を紡ぐプロジェクトが持つんですけども、それはですね、読売新聞がこの趣旨に賛同していただいている企業の皆さんからの協賛金をこう割り振ってというかですね、うん、1年間でだいたい6件ぐらい毎年新しく修理のお品決めさせてもらってるんですけど、そこにこう割り振らせていただいて回しています。すいません、社員なのにすいません。いやいやいや、もっとね、はい、発信していかなきゃいけないところですね。でもあれじゃないですか、まあこういうの言うとあれかもしれないですけど、まあ新聞社ってまあ昔から比べるとやっぱりそのね、ある程度まあ昔はどんぶり勘定でまあ儲かってた時代もあったので、まあそういう文化事業みたいなのも、うんうん、もうまあたくさんやってましたけども、今でもこうやってきちんと読売新聞知ってる、まあ、手前味噌になっちゃいますけども ね、本当に毎月毎月新聞の方でもですね、その修理の先ほど言ったリポートも載せさせてもらってるんですけど、うん、頑張って、うん、協賛いただける会社さんを毎年募らせていただいてですね、おかげさまで今年も11社の、皆さんから の協賛をいただいてやらせてもらってます。新聞紙面でも結構カラーで定期的に、はい、大きく掲載されてますもんね、はい、何ページにもめくる。そうなんです、毎月1回、ね、基本的には第1日曜日の朝刊にカラーで4ページ作らせてもらってますので、綺麗ですよね、はい、ぜひまたご覧いただければありがたいです、うん、はい。で、美術展ナビさんの方なんですけども、美術展ナビさんなんか今後考えている、まあ、企画であったり展開であったりっては何かございますか？そうですね、やっぱりうちの場合はですね、いわゆる大手の、まあ、既存のアート系メディアってもちろん老舗の立派なメディアはたくさんあるんですけれど、はい、まあ、うちの場合はあまりこう、なんて言いますかですね、偉そうにせずというかですね、なるべく目線を下げて、分かりやすく楽しくというかですね、うん、先ほど申し上げました、例えばグッズの話とかですね、うん、ちょっとこう、展覧会行ったら途中でこんなお店あるよみたいなですね、うん、そういうような、やっぱり楽しみ方をあまり決めつけないでですね、うん、どうもアートっていうとですね、なんかちょっとかしこまって、まあ、ちょっと敷居がね高いようなイメージがありますよね、うん、実際はそうではなくて、どういう楽しみ方も、多様な楽しみ方もありますし、うん、別に難しいことを知らなくても見てたら十分楽しめるはずなんですけど、うん、どうもなんか担い手側がですねちょっと構えちゃってるところもあるかと思うので、うん、まあ、そういうことをなるべく、まあ、そこをもっと噛み砕いていきたいなというかですね、うん、気軽にみんなが楽しめるような、まあ、メディアになりたいなっていうのは常に思ってるところなので、いわゆるもちろんファインアートのですね、しっかりしたものも取り上げますし、それからまあ現代アートも私も好きなのでぜひそういうものを取り上げてるんですけど、うん、サブカルものとかですね、そういうジャンルあまり関係なくですね、皆さんが
でも先ほど一番最初に山本さんがおっしゃってたやっぱりそこに行ってみてみたいなと、足を運んでみてみたいなというふうにぜひ思ってほしいっていうのがあってですね、やはりもちろんこうウェブ上で見るとか印刷物で見るとかですね、今特にこうメディアがすごく発展してきて、確かに現場に足を運ばなくてもなんとなく分かるっていうのはもちろんそのツールも発達してそれは良さはあるんですけど、何が何でもやはりそこまで行ってその実際 の, その作品なりですねものと相対しないと感じられないものが必ずあると思うので、うん、やはりそういう現場に行って足運びたいなと思ってくれるようなですねそういう伝え方をまあ常にしたいなと、うん、そこにこうフォーカスして今後もやっていきたいと思ってます、うん、まあ、この中になって、まあ、入場制限みたいなのかかったり、まあ、その予約制になったりっていう風にして、まあ、その見る側にとっても環境がだいぶある意味良くなったなっていう風に思ったりもするんですよね、うん、なので、まあ、美術展に行くっていうのも、まあ、以前に比べると、まあ、もうちょっと行きやすくなってくるのかなっていう風に僕なんか思ってるんですけども ね、そこがなかなかやはり今若い世代はそういう例えばスマホでちょっと、うん、こう予約するとかですね、うん、そういうのに何の抵抗感も違和感もないので、まあ、気軽に、うん、じゃあ何日に行ってみようかなと、あるいは今日空いてるから今からさっと予約していこうかなっていうのが割とできるんですけど、うん、やはり中高青年世代はなかなかやっぱそこがハードが高くてですね、うん、まあ確かに、スマホでやるわけみたいな、うん、昔だったらちょっと上野に行って何がやってるかなでスッと入れたのに、うん、なんか今めんどくさいなちょっと行くのやめちゃおうかなみたいな、うん、そういうふうにこう感じられる層もやっぱりまだまだかなりあるんですよ、ね、確かに、うん、なので、まあ、ただそういう層ももちろん今だこういう時代なのでスマホとかで美術館の情報を見てますから、だからそういう層に届けたいなというかですね、うん、なかなかそれをすごくわかるんですよね、うん、こうスマホでこれをやってよくわからないなんかアプリを入れてみたいな話になってくるとうん、うん、めんどくさみたいなのって気持ちはとってもわかるんですけど、うん、でも今は少しずつです、まあ、この今話題になっていた今日話題にテーマにしていた日本美術の紐とかもそうですけど、うん、全部が全部その日時指定ではなくて、うん、フラッと行って入れる展覧会も多くなってきてますし、うん、まあ、そういう情報も含めて、うん、なんかやっぱり、入りやすいように入るのが促せるような情報を届けたいなと思ってはいますけど、うん、美術展ナビの方でもそのチケットを購入できたり、そうなんです、確かするしますよね、はい、そういうアプリもありまして、読売新聞がその主催などで関わっている、まあ、催し物中心に美術展ナビのアプリでチケットを買えるようなものも増えてます、うん、これ、まあ、で今後これからそれをだんだん増やしていきたいなというふうには考えています。あとは常設展空いてるじゃないですか。そうですね、もっとなんか常設展にみんな行けばいいのになっていうふうに思った。いや、立派なのたくさんあるんですけどね、特にこれから、まあ、東京国立博物館ですか、うん、まあ、創立150周年ということで、まあ、これから大きな展覧会が次々起きるんですけど、うん、まあ、お申しができる出てくるんですけれど、東博なんかはやはりもう常設展だけ見てお腹いっぱいみたいなもう疲れたっていうぐらいすごい見応えがあるし、例えばやはり国立美術館すごいなっていうのは国立西洋美術館とかですね、うん、あるいは東京国立近代美術館とか常設展示ですごい作品がいっぱい出てるんですよね、いつも、うん、なのでもちろんそのいわゆる特別展というかですね、企画展でなんか有名な外国からなんか美術館が来てる、それも行くのはもちろんすごくいいと思うんですけど、うん、でついでに常設展の方もぜひ足運んでほしいなと、うん、こんな作品も出てるわけみたいな、うん、有名な作家の作品がですね、実は普通にいつも常設のところにいっぱい出てますんで、ですよね。そうなんですよね、うん、だから毎日新聞の横にある東京国立、はい、近代美術館ですかね、はい、あそこも僕この間ちょっとフラッと行ったんですけども、もう特別展入るのはすごい並んでるんですけども、その横でスルスルと僕も常設展見に行ったんですけども、今東京美で私がこの間記事でも紹介してるんですけれど、今戦争画の例えば展覧会なんかも、うん、展覧会ではないんですけど実は対策がたくさん、まあ、たくさんではないですけどいくつか出てまして、うん、例えば富士山が出てたりしてですね、なかなかこの今ちょうど8月、うん、まあ、いわゆる戦争をいろいろ考える時期ですし、あるいはまさに今リアルに戦争起きちゃってる時代なわけですけれど、うん、そういう戦争とプロパガンダみたいなことを考える上でもなかなか面白い、うん、まあ、いわゆる太平洋戦争中に日本の画家が描いた戦争画なんですけど、うんうん、そういうものもですね、
小磯良平とかですね、なかなか大家が描いた立派な絵が出てるんですね、うんうん、でどういう気持ちで当時描いてたんだろうなとかですね、もちろん軍部から言われて描いてたんでしょうけれど、描いてる側も意外とこう作家的にとても、あるいは充実して描いていたのか、それともそうでもないのかとか、いろいろこう考えさせるんですね、うん、でまさに今、ウクライナとロシアで戦争が起きていて、まさにプロパガンダが盛んに行われてるわけですよね、うん、両国の間で。でそういうことも含めて考える意外といいきっかけになるようなですね、うん、あの展示もありますし、あれとてもおすすめなんですが、うんうん、はい、確かに、ね、藤田とか特別展になった途端にもうすごい人に、ね、そうなんですよ意外とそうでない時に、ね、フラッと行くと実は、え、こんなところに藤田の絵があるわけみたいな、で、あの驚くっていう、実に驚いてほしいんですけどですね、うんうん、はい、そうですね、はい、ありがとうございました。今日は美術展ナビより、岡部、正史さんとつむぐプロジェクトから、内田佳子さんにお話いただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。